はい、よろしくお願いします。今回は中学校2年生の教科書3章テスト対策やっていきます。で、3章スタートですね。で、最初はこの3問の問題演習をやりますので、まずここで1回動画止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんないのとか不安なのがあれば、今からね、自分が全部解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まず1番が1次関数 y イコールマイナス2分の 3x プラス5分の1っていうね、これだけ見るとちょっと厄介ですよね。で、 x の増加量が10の時の y の増加量を求めなさいという問題で、まず1次関数と言ったら、まあ、これ問題に関係あるなし、限らずね、1次関数と言ったらもう y イコール ax プラス b というのがもう繋がるぐらいに覚えちゃってください。1次関数と言ったらあいつだからね。で、今回1番が x の増加量、まあ、y の増加量っていう言葉が出てきてます。で、この x の増加量っていう言葉を使う公式、基本的に中学校では1個しか習いません、増加量はね。だからそれをまず確認しましょう。で、その公式がちょっと長いから待ってこれね、変化の割合です。変化の割合イコール分数いきます。ちょっとサボるよ。 x の増で許して、増加量分の y の増加量っていうこの公式のみなので、これ絶対覚えてください。この公式テストの時にめっちゃ出てくるっていう公式ではないんですけど、使うことがある。で、これさえ使えれば取れる問題が多いから、この問題もそうなんだけどね。だからぜひ覚えてください。で、変化の割合って何かっていうと、これは a のことです。ちょっと復習いきます。 y イコール ax プラス b の a には名前が2個あります。その1個がこいつ、変化の割合です。で、 a のもう1個の名前が傾きです。いいね。変化の割合と傾きが A のことで、 B が切片という名前があります。いいね、切片。この名前しっかり押さえてもらって、で、話を戻すと、今回 y イコール ax プラス b だから、 a はマイナス2分の3ですよね。つまりこの公式使うと、 a の部分にマイナス2分の3を入れて、これ、ね、a イコール x の増加量10だから、10分の y と。y わかんないからね。これで式完成。で、あとこれ解くだけだから。っていう感じ。で、この後、もちろんね、y の下10が邪魔だから、両辺10かけて終了。でも全然いいんですけど、せっかくだからね、ちょっと紹介させてください。これ今、分数イコール分数になってますよね。分数イコール分数。この時に、罰掛けっていう技が使えて、この罰掛けは俺が勝手に言ってるだけだから学校で言っちゃダメだよ。恥ずかしいからね。罰掛けです。何かっていうと、ちょっとこのマイナス、上につけますね。マイナス3。分数イコール分数の時に、こうやって罰にかけることができます。こうやって。だから2と y かけて 2y なんですよ。イコール、マイナス3と10かけて、マイナス30って式を変形できるんです。まあ、今回ね、やる必要あるのかって言われたら微妙なんだけど。で、両辺2で割れば、y イコール、つまり y の増加量イコール、マイナス15って出て、これで終了。となります。この罰掛けは、この場面ではないんですけど、使える場面が出てくるので、よかったら覚えておいてください。たださっきも言ったように、学校で罰掛けって言っても通じないから。たまたま俺の動画見てくれてたら通じるかもしんないけど、やめてね。で、2番です。次は1次関数 y イコールマイナス x マイナス6。で、x の変域がこれです。つまり x はマイナス3から2の時に y の変域求めなさいというタイプ。タイプじゃねえや、問題です。で、これはですね、1次関数においては楽をしようと思ったら楽ができます、実は。何するかっていうと、x がマイナス3から2なんですよ。だから x のとこにマイナス3と2をそれぞれ数字入れて、それで OK みたいな。いいんです。解けるんです。それでも。解けるんですけど、それでやってしまうと、中3でね、今度2次関数ってやります。数字が2になる。2次関数ね。その時に同じやり方をやって痛い目を見るっていう。そう。ある引っ掛けに引っかかるんだけど、そのとこにね。だからね、できれば、なんでそれでできるのかっていうのを覚えてほしいんで、ちょっとグラフを書きます、今回。簡単にね。まあ、こう、x 軸、y 軸があって、切片マイナス6だから、まあ、この辺、下の方からスタート。で、傾きマイナス1なんで、
まあ、多分こんな感じ。ざっくり言うとね。で、その時に x がマイナス3から2なんですよ。で、x がマイナス3の時、ちょっと近くなっちゃって見にくかったね。ごめんよ。2の時、ここね。マイナス3と2。そっから、まあ、打ち下げ花火をします。この線にぶつかるようにね、本当は打ち上げたかったんだけど、今回下ね。打ち下げ花火をして、ここ、ぐるぐるっとやると。で、その間のグラフのこの場所だけを見てねって言ってるんです、今。あ、他消しちゃってもいい。消しゴムとかで。こうやって。マイナス3から2のグラフってここしかないでしょ。で、その時 Y の変域を出すっていうのは、一番高いこの場所と、一番低いこの場所の数字を使って、あと出してねって言ってます。で、今一番高い場所、これは X がマイナス3の時の Y ですよね。だから、X マイナス3を入れると、Y イコール、マイナスマイナス3です。ちゃんと書けばね。こう。で、マイナスマイナスはプラスプラスだから、プラス3になる。つまり 3-6 だから、ここマイナス3ってわかります。だから、上の丸のとこはマイナス3なの。で、下の丸のとこは、X が2の時の Y ですよね。だから、X に2を代入すると、マイナス 2-6 だから、こっち行こうか。マイナス8ってわかります。で、Y の変域。変域の答え方は、Y 書いて、このマーク、まあ、小なりイコールって読むんですけど、これで囲むと両方。この向き、右向きに開いてね。で、一番小さい、低いところこっち、高いところこっち書きます。だから、低いところでマイナス8、高いところでマイナス3、これが答えになります。やらかす注意としては、特に学校の先生が引っ掛けるとこ何かっていうと、大体がこの数字入れてさ、書いちゃえばいいじゃんって思うんだよ。で、入れるとさ、マイナス3とマイナス8が出てくるわけ。それを逆に書いて×みたいなね。マイナス3からマイナス8って書いたら×です、当然。必ず左側が小さい数字でなければいけないので、こっちが小さくなります。マイナス8の方がちっちゃいからね。まあ、そこだけ注意しましょう。では3番ですね。ちょっとね、3番は簡単なんですけど難しく見える問題。直線 3x-2y イコール12と x 軸との交点を直線 ax-y イコール -8 が通るとき a の値を求めなさいと言ってます。一瞬ね、多分苦手なことがはって思うと思うんだよね。で、これどうやっていくかっていうと、ちょっと下下げますよ。例えばさ、こっちと無視してください。そう、後ろだけね。直線 ax-y イコール -8 が、じゃあさ、こいつが3の -4 を通るとき、a の値を求めなさいって言われたらみんなどうやるっていう。これ、こいつがこれを通るって言われたら、x のとこに3、y のとこに -4 を代入して解けば出てきます、a は。いい、通るって言ったら代入して OK だからね。っていう問題なの。で、今回長くなったよね。つまり、この直線と X 軸との交点をこいつが通るから、今どこを通るのっていう、ここがわからない。それをこっちから求めていきます。いいね。で、この直線もちろん直してもいいんですけど、Y イコール2。でも X 軸との交点と言ってるので、これはね、頭の中でちょっとグラフを想像して、まあ、ちゃんと解けばさ、Y イコール、2分の 3X かな、傾き。だから右に上がるんだよね。で、切片も求められるんですけど、まあ、ざっくり書くと、まあ、こんな感じかなと。これ、これ適当だよ。これ適当に書いてる。グラフがあると。で、求めたいのは、X 軸との交点なのね。ここ。そっから何のヒントがもらえるって、X 軸の上に乗ってんだから、Y 座標0だよねっていうことが分かってほしいの。X 軸との交点だから。だから、通る場所、ここ0なん、Y は。いい？で、Y 軸が、Y 座標が0って分かってるから、あとここに0入れればいいじゃんっていう。そうすると、3X。で、マイナス 2Y は0かけたら0でしょ？つまり、イコール12ってなって、3で割れば X イコール4。つまり、ここが4だから、40のことなんだよね。今。つまり、40をこいつが通るよって風になる。じゃあ、40をこいつが通るんだから4と0代入しようぜってなって X のとこに 4A でマイナス0になるから、まあ無視しましょう。イコールマイナス8になるから4で割って A イコールマイナス2、これで終了ですよっていう。やってることすごい少ないでしょ。少ないんだけど多分ここがつまずくん、最初のここの交点を出すっていう。
結構、この直線とこの直線って直線が2個与えられてて、で、交点出してって言ったら、交点はもう連立で解くっていうのがもう、そのね、つながりなの。もうね、この直線とこの直線の交点は、連立って決まってるんで、で、結構慣れてるとそういける子はいるんですけど、軸との交点って言われた時にちょっとうんってなる子が出てきやすいので、X 軸との交点、つまり X 軸の上にあるから Y 座標0だよねって。もし、Y 軸との交点、こっちを言われたら、見てわかるように、X 座標0だからね。だから、X に0代入して解けば、まあ、5か、マイナス6が出てくると。いうふうに、軸との交点もこうやって出すことができますので、こんな感じでやってみてください。では、今回は、中学校2年生の教科書3章テスト対策やらせていただきました。今回も最後までね、ご視聴いただきありがとうございました。では引き続きテスト対策取っていきますので、もしよかったらね、次回の方も見てみてください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。